よーい、ドン。佐倉市宮古寺町にある暗闇坂。この坂もまた実に走りたくなる坂である。江戸時代、城を中心に栄えた佐倉。今も当時の面影を残す武家屋敷が保存・公開されています。この武家屋敷の間を下る坂が暗闇坂です。両脇に木が茂っていて、以前は日中でも薄暗かったことから暗闇坂と呼ばれるようになったとか。暗闇坂のあたりを空から見てみると、武家屋敷があるあたりは小高い台地になっているのがわかります。このように突き出た台地は昔から廟と呼ばれていました。この廟という呼び方は佐倉周辺地域だけの独特な呼び方なんだとか。現在も中びよ、諏訪びょうなど市内にはびょうのつく地名が残っています。江戸時代に思いを馳せながら桜の坂を巡るのもいいかもしれませんね。